皆さんこんにちは。バーチャル YouTuber をしているメイドのリコです。今回も不遇な主人公の物語を見ていきましょうか。タイトルはこちら。不遇スキルの支援魔導士、パーティーを追放されたけど、直後のスキルアップデートで真の力に目覚めて最強になった。です。作者は、おしるこ入りの缶ジュース様です。今回は支援系の主人公ですか。バフやデバフの効力が低すぎて使えないという理由で不遇扱いされているんでしょうか。早速読んでいきましょうか。これよりネタバレを含みますので、嫌な方はチャンネル登録をしてからブラウザバックしてくださいね。いいですか？始めますよ。それでは、不遇スキル支援魔導士のあらすじはこちらです。お前には今日限りでやめてもらう。お決まりの初手追放宣言を主人公、リョータに下すリーダー。リョータの持つスキル、大英雄の号令は本来であれば味方の全能力を20から 30% アップさせるのだが、なぜかリョータのスキルはたった 10% しか上昇させないので、いてもいなくても変わらない。なんならリョータ自体の力も弱いので足手まといにすらなっている。リョータは納得し、なぜかリーダーに管理されている貯金をもらおうとするも、今までの迷惑料として奪われてしまう。リーダーに暴力を振るわれ、無一文で追い出されてしまった。悔しさのあまり、パーティーで行くべきダンジョンへ一人で向かい、スライムと戦闘をする。なんとか一匹討伐すると、レベルアップするかどうかを確認され、許可すると、今度はアップデートをするかどうかをしつこく何度も求められて了承すると、その処理のため、意識を強制シャットダウンさせられてしまった。目が覚めるとスライムが顔面に張り付いていて窒息寸前。引き剥がそうともがくと、簡単に核を潰し討伐してしまう。さらに近くにいたスライムも、払いのけるだけで倒してしまったことに驚愕してしまう。ステータスを見ると、スキルの能力が 10% 上昇から 100% 上昇へと大幅修正されていた。さらに全体的にステータス値が向上していた。タッチノートに書かれていた管理士ナギからのメッセージを要約すると、今の環境じゃ君弱すぎるから情報修正しといたよってことでよろ。おあつらえ向きにゴブリンが複数体登場したので、これを軽やかに討伐。ということで、冒険者として再び立ち上がる。という感じです。はあ。何ですかこれ。お願い、これ読んでいる方、どうかこの情報修正が伏線だとネタばらししてください。お願いします。前回の弓使い同様、打敗部分や突っ込みどころは非常に多いのですが、話していくと1プペルくらいになってしまうので、今回はただのご都合の場合と伏線の場合についてお話ししますか。その他の突っ込みどころは他のレビュアーさんやコメント欄でたくさん言ってくれることでしょう。ぜひ買って、読んだ感想をコメントしてください。さてそれでは話していきましょう。もしこの設定が作者の都合であれば接待が過ぎるんですよ。どれだけひどいか例えるなら、スマホ太郎並み、ポーション頼み並み、現実世界をも無双する並み、不遇色鑑定士並み、転生賢者並み。あれ、普通か。いや違うんですよ。あれらはまだ理由があるんですよ。誤って殺してしまったからの詫びチートであったり、たまたま強い武器やら何やらがある家に来たという、ほぼご都合ではありますが理由はあるんです。しかしこれはどうでしょう。あなたは弱いから強化しますね。と自然淘汰絶対許さないマンの作者様が勝手に強化したってだけで何の理由もないんです。全然仕事ができず、みんなの足を引っ張るサラリーマンが半年かけてやっと一つ仕事をこなしたら社長から、君、この部署で一番成績悪いんだって。よし。仕事ができないから給料倍にしてボーナスあげよう。って言われたら他の社員はブチギレるでしょ。だったら部署を移すとか解雇するとかあるじゃんか。リョータが探索者に向いていない人間だったら他にいくらでも仕事はあるわけでしょ。お世話になっている宿屋で給仕や料理人として働くとかあるじゃない。いくら努力をしたからって全然成長しないんだったら探索者に向いてないんですよ。
そう、この行いって、みんなに追いつこうと必死に勉強や訓練をしてきた陽太の努力を無駄にしちゃってるんですよ。頑張って努力しても、ステータスもスキルも大幅上昇しちゃえば何の意味もないんです。知識だけは裏切らないでしょうけれど、今までの努力は何だったのってなるじゃん。追放者で後から覚醒するパターンって、本人の努力はほとんどないですよね。いくら追放される前に多大な努力をしたとしても、それに見合わない能力を一気に授かったら無意味なんですよ。レベルアップの通知を受けた神様が、あまりの弱さに哀れんだかドン引きしたかわかりませんが何かを思い、じゃあステータス上昇させますね。でステータスをいじくられ、本人の預かり知らぬところで勝手に強くなっただけなんです。しかもその後、急激な身体能力の変化に右往左往することやスキルの扱い方を訓練するとかもないです。神様が余計な言葉を言わなければ、まだいつもの評価が低いナロー系だけで終わったように思います。レベル5という節目を迎えずに追い出したパーティーが悪かったというだけです。神様はなんでこんな無能探索者にわざわざ手を差し伸べたのかほんと理解できません。この設定が作者様の都合の場合はどうしようもないくらいご都合主義で、これまでの主人公の努力をガン無視している筆舌に尽くしがたい作品になるのですけれど、そんなことはなく、きちんと考えられた伏線だった場合を考えましょう。さすがにここまであからさまなご都合はないでしょうから。スキル、大英雄の亡霊という名前からするに、おそらく陽太は英雄の素質があるのでしょう。しかし大器晩成型なのか、英雄といえど苦労は知っておかないといけないという配慮からか、魔王が復活していないからか、レベル5までは非常に低いステータスにされていたんです。しかしレベル5になった瞬間、その能力が解放された、ということでしょう。そうすればサブタイトルにある、真の力に目覚めて、という言葉に意味が通ります。神様の言葉は、英雄の力が解放された陽太への茶目っ気のある祝辞だったんですよ。最後にしっかり、よろしくお願いします、と書いてあるので。それに、神様の言葉は信用ならないっていうのはナロー界隈にはよくありますし、2022年夏アニメの黒の召喚師でもそうみたいですし、下積み時代を送ったからこそ、弱い人間にも共感でき、優しい英雄になれるというわけですね。あとは英雄としての力をどのように使っていくかの問題になり、そこは作者の力量なので非常に楽しめそうです。これで辻褄は合うでしょう。こういう伏線だったら、細かいガバに目をつぶれば面白くなる気がします。陽太の性格自体は優しい正義感ですし、魔王っぽい存在も出てきて、いよいよ英雄の出番って感じですしね。あと作画自体も綺麗だし見やすい感じでストレスはほとんどありません。一つ言うと、原作通りなのかもしれませんけれど、僕を殴れ、と陽太が言って、オークさんが思いっきりかかと落とししてくるのには笑いました。最初にも言いましたが、ぜひ読んでみて感想をお聞かせください。今回の動画はいかがだったでしょうか？このような感じで、私が思ったことをありのままに話していきます。このような私に話してほしい作品がありましたら、概要欄にあるリクエストページよりリクエストをお願いします。気に入っていただけたらコメント、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。メンバーシップも始めたので、よければメンバーにもなってください。私がすごく喜びます。また次回、感想を言いたい作品がありましたら、お会いいたしましょう。